そうそうそう。うわ、なにこれ、かわいい。かわいいね。大丈夫です。うん。ここ入る。すごいよね。ちょっと待って。それでだから食べ過ぎなければ何でも。確かに。焼肉美味しそうだな。ね、お腹空いてきたね。ちょうどよかったかも、お昼が。相当なプレッシャーかかってるけど。るっちゃん。いいじゃん。おいで。めっちゃ両足投げ出してくつろいでる。これ全部軽くよ。イエーイ。これおさりしてくる。おさりして。4ついける。いいね。もったいないですよね。大事。焼いちゃえ焼いちゃえ、こっちで。
ちょっと待って、なんだっけ。どさんこじゃなくて、なんていうの。北海道系。どさんこ。口が痛い見てる。ね取れた今の。え。ねえ。取っちゃった。すごいよ。はい、マリー。お座りして。チンして。遅い。お水でね、お水入れるから。人気者じゃん。人気者。だから。早っ。ごめん待って。もう私いらないわっつったらもらえるね。多すぎる。うわー、すごい来た。なった。熊谷とか。確かに。ね。
おいで。はい、頑張った。なっちゃったね。ありがとうございます。すいません。